焚き火ほら準備が大事だわけ。燃え始めてから薪準備する人いるわけです。だから消えるわけ。全部準備してから始める。ちょっとずつ。だから燃え始めたら難しいから。安定したら大丈夫だから、安定するまでの前段取りが大事だ。仕事と一緒。事前準備が。準備が8割で。ありがたりありがたりありがたりってなったら本体が消えてしまう。また最初から。わかりやすい。本当かな。仕事と一緒だったら、わかります。わかりやすい。わかりやすいですよ。